ウクライナが武器調達の支払いを済ませたのに支援や使用不能な武器が届くという問題が広がっています。ウクライナ政府は問題の武器調達ブローカーを排除し、信頼性の高い取引を強化するための対策を講じています。国家安全保障を確保するために真剣に取り組んでおり、ウクライナの武器調達問題に関する最新情報から今後も目が離せません。6月13日アメリカ国防総省はウクライナに対して装甲車両、ミサイルランチャーなどの多額支援パッケージを発表しました。